同族元素とは、周期表において縦の列にある元素のことです。窒素を一番上に、リンやヒ素など、この列を15族元素と言います。そもそも元素の性質は2つに分けられるんです。一つは遷移元素、もう一つは典型元素です。この辺はいいですね、お嬢ちゃん。ええ、オールオッケーですよ。大事なのは、典型元素では縦の列に並ぶ元素が似た性質を持つということなんです。そのためリン、ヒ素、アンチモン、ビスマスは似た性質を持っているわけなんです。なんで似てるの？それはこの4つの原子構造に理由があります。4つとも価電子が5つであるからです。価電子？原子の中心には原子核、その周りにはたくさんの電子がいます。価電子とは、その一番外側にいる電子たちのこと。その数が元素の性質を大きく左右するんです。すなわち価電子の数が同じってことは、化学的な性質がとてもよく似ていることになるんです。例えばリンとヒ素、この2つともとても似ているんです。似ていることが原因で、ヒ素がリンの邪魔をしちゃうことがあるんです。リンには体内でエネルギーを作り出すという大事な役割があるんです。しかし、ここでヒ素がその働きを妨害することがあります。またなんでそんな。エネルギーの源はリンの化合物だから、リンと似ているヒ素が体内に入るとそれとくっついてしまうんです。そうするとエネルギーが生まれず、生物は死んでしまうのです。あれま。これはリンとヒ素が似ているからこそ起こることなんです。このように同族元素は共通点が多い似たもの同士なんです。が、リンには他の3つの元素にはないとっても不思議な性質があったんです。何それ。その性質こそが錬金術師に大いなるロマンと感動を呼び起こしたものなんです。だから何なのさ。それは光です。